the all new Galaxy Note 9. Ultimate remote control. オフィス以外で仕事をすることが増えたという人3人に1人と、今回より Bluetooth が搭載されて離れた場所からでも S ペンを使うことで本体のリモート操作が可能になりました。また S ペンは本体に挿して戻していただくだけで自動チャージされますので非常に便利にお使いいただけます。例えば出張やプレゼンテーションの機会、この Galaxy Note 9さえ持っていればもうパソコンはいりません。ケーブルでプロジェクターやディスプレイにつなぐだけでいつもお使いのようなデスクトップパソコンの表示が可能です。スマートフォン一つでパソコンのような使い方を実現します。セルフィーでこう腕を目いっぱい伸ばすとうまくシャッターを切れず失敗したという経験おありかと思います。Galaxy Note 9 では S ペンがシャッターになりますので無理な体勢でシャッターを切らずに済み、大人数での撮影も失敗しません。長押しのアプリは様々なアプリの割り当てが可能ですので、ユーザー次第でリモート操作の使い方も広がります。一日中電池残量が気にならない十分なバッテリーになっています。顔、虹彩、指紋、3つの生体認証を使い分けできますので、さまざまなシーンに対応でき、利便性が高い上セキュリティ面も安心です。最後にカラーバリエーションです。日本ではオーシャンブルー、ミッドナイトブラック、ラベンダーパープル、ご覧の3色展開でご用意しております。でその後どうかやったら実際にナレーションでちょっと開けるところはあるけど、ね、ちょっとやめて誰か入れましょうか。あ、分かった。それ最後閉まっててほしいとか。今回のギャラクシーの本当だ。こちらのペン、Bluetooth が搭載されていて、そのようにいや、あれや女性の手を使って。大丈夫ですか。お願いします。はい。そしたら、欲しいのかな。これで出てます。あー、またサイド感じですね。なんかすごい面白くて、自分が喋った声がテキスト化してくれるんですよ。あいうえお、Galaxy Note 9の発表会に来ています。あ、僕の滑舌が悪いんで、ナインが、ナインになっちゃう。色が、こんな感じで、S ペンを抜くだけですぐにメモを書けます。例えば、トゥードゥーリストみたいな感じで、画面に貼り付けて、めちゃくちゃ便利ですね、これ。ちょっと面白いのが、メモ内検索。例えば、たくさんメモしてどこに書いたか分かんなくなる、そんな時に手書きで書いたものも、で検索するとここが反応してるよっていう、スライドショー、例えばパワーポイントとか。これギャラリーですか。これギャラリーなので、それをTEX で HDMI でつなげてもらえれば、お家のテレビとか。ああ、そっかそっかそっか。TEX って言って、ギャラクシーの、普通のモニターです、テレビとかなんでもいいんですけど、HDMI ケーブルでつなげるだけで、パソコンのように使える。それで、動いてますね。やっぱりスマートフォンと一番違うのはウィンドウ何枚も出せるんで、本当パソコンですね。投げばできる。でキーボードもここに出てくるので。あ、なるほどなるほど。はい、そうか。台もキーボードもいらない、これで済んじゃうんですね。
でこの線があれば、あとはもうモニターがあればもうつなげるだけで。はいはいはい、カメラ立ち上げていただいて、鼻を映すとここに今鼻のマークが出てきますね。あ、出てますね、出てますね。こっち映すと葉っぱのマークになってた。あ、本当だ、はい、こんな感じで食べ物、人物、花、室内、動物、風景、植物、木、空、山、ビーチとか、うーん、本当だ、テキストもある、はい、新型スマートウォッチ、ギャラクシーウォッチの発売が決定いたしました。心拍センサーなどを活用し、ストレスや睡眠などの健康管理も可能です。なんか操作性他にない感じでいいですよね。なんか回すのってあんまりないから。そうですね。このここでいろいろチェンジできちゃうので、うん、最近しました。あ、ボタンがありまして、はいはいはい、ここでまたさらにアプリ選択で、選択するボタンはどれなんですか。選択する、これはなんか、これがバックかな。これはホーム。あ、ホーム。実際にタップしてもらえる。あ、そっかそっかそっか。これが、これが、はいはいはい、1個戻るのが、あ、これがバックキーなんだ。あ、なるほどなるほど。また前のページ戻りたいと思ったら、うん、でまたさらに、なるほどなるほど、ホーム一つみたいな感じ、選ぶときは触ればいいんですね。そうですね。なんかデザインもこの色とか女性向けのがすごい、ゴールドが、そうですね、ローズゴールドで可愛い感じになってるのと、うん、ね、あとここを実際変えたいと思ったら、はいはい、こういう風に長押ししていただくと中もですね、こういう感じに自分の好みに合わせて、例えば